清爽可爱一向是日本独特的文化，现在这股可爱风也吹到了日本自卫队。为了吸引年轻人加入，自卫队舍弃军人阳刚的形象，推出一系列青春可爱的 DVD 和写真书，透过60位现役男女官兵，让民众认识自卫队的生活面貌，甚至还有粉丝来信，让水手们受宠若惊。由日本自卫队推出的国防男子与国防女子，可不是一般人想象中的军事刊物。60名包括飞行员、驱逐舰领航员和重炮射击军士等男女自卫官，首度尝试入境当主角。他们除了穿着制服，忠实呈现日常执勤的生活面貌，也得换上便服，像明星般在镜头前大摆姿势，展现休假时青春可爱的一面。由于日本社会高龄化，年轻人口减少，自卫队要招募新血，维持225,000人的编制是个蛮大的挑战。伝えやすいという、まあ日本というのは海外で可愛いという言葉が流行ったりしてますけれども、そういった面で訴えかけて、そこを入り口として自衛隊、海上自衛隊というものの姿というのを知っていただくというのは一つ手段であるかと思っております。初期有部分自卫官不愿意拍摄，只是勉强配合，后来却转趋积极。有些自卫官甚至收到粉丝来信。そういう手紙をもらうのはやっぱり初めてでしたので、だいぶ驚いたんですが、まあやっぱそういった応援してくれる人がいるっていうのはすごく嬉しいことですね。出版商表示，这两套书在五月上市后已经卖出了16,000本，对非名人来说销量算是很不错。而国防女子又比国防男子卖得好，将考虑加印出版。